はい、用意スタート。この店で一番安い魚をくれな RTA 始まるよ。まず材料はこちら。ということで今日はカワハギの煮付けを作っていくやで。いつも市場行くたびに思うんやけど、普段魚ほぼ買わへんから、並んでる魚が高いか安いか全くわからへんねんな。やから金目鯛が半身で1500円、アマ鯛が1匹1600円って聞いて、なんとなくボラれてる気がしたからカワハギにしたやで。こいつはなんと1匹500円や。魚に詳しくないうちでも、カワハギが魚類の中でもカースト界の魚ってことだけは知ってるやで。カワハギに謝って。んじゃ早速捌いていこか。以前って言ってもかなり前にいただいたこちらの軍手、ようやっと使わせていただきます。ええー、はめ心地やクオレハ。包丁握る方の手は、軍手せんでもままやろ。今日も YouTube と魚のおろし方の本を見ながら捌いていくぜ。その1、まず口を落とします。買った。嘘やろ。硬すぎて切られへん。さ、エンドってね。はい。ごちそうさまでした。ってね。なんとか落とせたわ。まずは出刃包丁の使い方を思い出すとこからやな。本音ワンカットごとにノーパソでその都度再生しに行くやで。次はこのおでこっぽいところを切るみたいやな。何のために切るのかは知らんが切ろう。ほんでまたここがビビるぐらい硬いねんな。魚屋さんがやってるの見てたら、ここら辺人たちで切ってるんやけどな。もうなんかカワハギいじめてるみたいで開始3分で早くも気がめいってきたわ。最後の一撃は切ない。っていう感じでなんとか頭のヒレを落とすことに成功。ここでまた YouTube の再生ボタンを押しに行きます。次はヒレというヒレを全部落とせとのこと。よし。ヒレを落として YouTube を確認。次はお腹の下を落として内臓を取るっぽいっすね。これまた骨がめちゃ硬くて次に進めへんから YouTube を、カワハギの鮮度へ。動画ではこの硬い部分を包丁で綺麗に取ってたんやけど、ちょっと落ちにはまだ無理そうやから、僭越ながら手で行かせてくだち。よし。右手にも危険を感じ始めたんで両手に軍手しました。んじゃ魚の内臓を取り除きましょ。げー。グロインゴねー。この手前に見えてる黄色い玉が、苦玉って言うらしいな。これをきれいに取らんと魚に臭みが移るとか移らないとか、ふわっとした解説。んじゃ内臓が取れたんで次の工程を確認しに行くやで。なんか肝が食べられるらしいから取っといたらええみたいやわ。さっきほじくり出した内臓を見ても見当たらへんな。どれが肝かわからへん。もう一回失礼して。カワハギくんの中を要チェックや。中に誰もいませんよ。っていうかほれ、そこそこ。あれが肝やで、あかねさん。おい。見つからへん。この後再度 YouTube を確認しに行って、ようやくこの落ちてるのが肝やということに気がついたやで。いやーでも動画で見てた分にはもっと真っ白やったんやけどな。なんか濁ってるけど大丈夫かこれ。ママ、エアロ。お次はカワハギの皮を剥いでいくやで。一見ものすごくむごいことしてるように見えるけど生きるってそういうことやから。でも考え方を変えて、カワハギくんのお洋服を脱がせてるって考えたら、真っピンクな A 身体してからに、めっちゃエッチやな君は。たち、な感じになったら、3枚に下ろす練習でもしようか迷ったんやけど、さすがにこれ以上鮮度を落とすのもどうかと思ったんで、今日はこんぐらいで勘弁してやる。こんぐらい。んじゃ魚に十字の切り込みを入れて、熱湯をかけて霜降りしましょ。あっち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 。ほんなら魚と混ぜておいた調味料を鍋に入れて、落とし蓋をして魚に火が入るまで煮込んだら、あとは盛り付けて、行くぞでってってででで。かーん。うまくなりすぎて白目向いてるわ。肝もついでに煮込んだやで。焦がしてないのに黒いんですがそれは。食ってええんかこれ。いいよ、来いよ、胸にかけて胸に。普通にめっちゃうまそう。で、真ん中に肝を添えたら、完成。カワハギの煮付け。それじゃせっかくなんで肝からいただくやで。いただきます。パク、うん、普通。食べられへんことはない。けどザラッとしててあんまりうまくないな。ほんならお次はミーの方を。パク、うん、うまい。ここでタイマーストップ。記録は43分4秒でした。味の感想の前に、乾燥した感想ですが。ぬらーあーあん、疲れたもおーおーおん。市場の人こんなの毎日おろしてるってま。うちには無理んごねー。でも味は美味しかったやで。
カワハギってほとんど食べたことなかったんやけど、かなり身がブリブリしてんねんな。確かにタイとかホクホクした身に比べると、ちょっと身が締まってる感じはあるけど、これはこれで美味しいし、なんてったって安いってのがええな。せっかくお酒に合いそうな料理やから、みりんの焼酎割りでも飲んでみようか。って言ってもみりんで割って飲むんは初めてやけどな。あ、ちなみにこのみりんだけじゃなく、クソデカ料理酒ともう一本のクソデカ本みりんも使わせていただいてます。4年以上前に熊本の黒川温泉に行った時の焼酎がまだ残ってたからこれ飲みましょ。本みりんと焼酎を1対1で割るやで。本直しとも言ったりするんかな？冷やして飲むらしいから氷でも加えて。ほな、いただきます。ごく、うまい。完全に魚と一緒にやるやつやなこれ。みりんで結構甘めになるから焼酎が飲みやすくなった感じ。煮付けにも合うけど塩焼きとかならもっと合うかもな。4本取りの1本目にこれはなかなかハードや。いただき物を紹介させていただきます。プップちゃんさんから、喜んでもらえるお品物を全力で選ばせていただきましたとのことで、うちが好きな松村先生の、心に残る絵の描き方という本をいただきました。イラストの参考書は本当にためになっております。せっかくなので、今までにいただいた書籍の中から、個人的に良かったものや、うちが描いたイラストもまた公開していこうと思うやで。続きましてロナさんから、いつも楽しい生放送と動画、ありがとなすとのことで、肌塗りの秘訣という本と、見たことない、ロナさんおすすめらしいウォッカをいただきました。ロナさんは相当ウォッカ好きとのことなんで、以前いただいたものと合わせてまたじっくり飲み比べしてみるやで。ということでいつもたくさんの支援、ありがとなす。さ、エンドってね。はい。ごちそうさまでした、ってね。